勉強してこなかった結果後悔してきたので勉強しようとするのですが、いつも行動に起こせず後悔を繰り返します。こんな無能な自分を変えたいのです。どうすればいいでしょうか。でも若い頃は勉強してたんですか。しなかったです。なんで突然する気になったんですか。した方が得だって分かったからっていう。得得どういう意味の得ですか。勉強をやっぱりして成果が出るって感覚はなかったんですよ。だから多くの人は勉強することで満足してるんですけど、どちらかというと勉強で得たものをどう使うかの方がはるかに大事であって、ここを考えないでテストだからとか、なんかそのやんなくちゃいけないからってやると使い道がないから、だから要するにそのすごい、なんだろう、最強の調理器具をもらってるのに料理に興味なかったら何の意味もないじゃないですか。そういうふうに使い道を考えないと、頭にも実際にその使い道を考えながら本読んだ方が頭に入るっていうのも分かってるんで、何に使うために勉強するのかってことをやっぱり考えないとあんまり身にはつかないしダメだろうと思うんですよ。大人の勉強は圧倒的に使い道を考えるべきで、実際そういう実験もあって、本を読むときにやった方があるかな。例えばそのなんかこう一冊本を読むとするじゃないですか。読むときに、まあ、こう開いた時のこの最初のこの白いページとかあるじゃないですか。何も書いてない。ここにこの本を読む理由を3つ書くんですよ。ほう。なんでこの読む前に読む前に読む前に、まだ目次とか読んでみてもいいんですけど、例えば本買う時とか、うん、わざわざ特ちょっとすみません自分のやつ。タイトルの男性がかっこいいとか書くんですか。いや読む理由じゃない。読まなくても読めなくても読めなくても見えると僕なんかかっこいいみたいになっちゃった。怖いんですよ。もう罠がいっぱい仕掛けられる。切り抜きいかがだったでしょうか。この動画の概要欄の方から今なら僕が作った D ラボ動画配信サービスですねの無料の体験リンクと僕のオーディオブックが無料で聴けるリンク入ってます。よかったらぜひチェックしてみてください。さらにチャンネル登録のもお忘れなく。それではバイバイ。